&スピリチュアルチャンネルへようこそ。永井和也です。今回はですね、以前神奈川県愛宝郡に行った、塩川早瀬っていう滝の動画を配信したかと思うんですが、そちらに関しての、不幸の森っていう動画も、続けて動画配信したかと思うんですが、この不幸の森ですね、あれから1ヶ月ほど経ちまして、不幸の森を訪れると、悪いことが起きるとね、実際森の中には入ってはいないんですけども、そのそばをこう通ったんでね、滝を見に行くために、その付近を歩いたんで、1ヶ月じゃあ経ったけどどうなのかということで、今回また話させてもらいます。先月の10月13日ですか、向かったんですけども、ちょうど今日で11月11日、あと2日あるんですけども、特に悪いこと、身内とかね、家族にも起きてはいないんですけども、実際動画配信してる塩川滝のところでね、光明信号を唱えましたし、あと日常でもね、毎日光明信号を唱えたりしてるので、悪い病気とか事故、何かね、そういうのに、巻き込まれたっていうことも、ここ1ヶ月なかったんですけども、皆さん動画の方をご視聴なされた方はどうでしょうか。何か悪いことでも起きましたでしょうか。それに関してね、ありましたら、コメントとかも、お寄せいただければ、あれなんですけども、実際ですね、あれは赤い服を着た、こういった赤い服を着た女性幽霊が、自殺した場所だと言われてるんですけども、その怨念が、たたり起こすっていうような、ことで、不幸の森っていう、表示板とかはね、案内板はなかったんですけども、そういうふうに言われてるんでね、実際のところどうなのかなと思って興味深く向かって、ここ1ヶ月あれから経ったんですけども、そういった感じで、先月訪れました。あとこれ以外にですね、2ヶ月間隔で、皆様に、幸せな日々が訪れますようにっていう動画を配信してるかと思うんですが、最初の1回目が、4月ですね、で2回目が9月の11日、ちょうど今日で2ヶ月経ったんですけども、いかがでしょうか。何かいいこと、幸せな日々が送れましたでしょうか。私事としては、1回目の動画配信の時には、ウォーキング中ね、青大将を発見した。で、動画の方も収めて、400回ぐらい再生回数。これ私にとってもやっぱりヘビーと出会ったっていうことは、この年になってね、すごい珍しい、嬉しいことだったんですね。子供の頃はよくね、見かけたりして遊んでたりもしてたんですけども、お、青大将だなんて言ってね、久しぶりに見てなんか感動したんですけども、で、じゃああれからまたね、2回目動画配信して、今どうなのか、今まで永井さんあったのかっていうと、特にいいことはないんですけども、実際その先ほど言ったね、塩川早瀬、滝を見て、こう、すごい目の前でね、間近であれだけの滝を見たのは生まれて初めてだったので、昔ね、子供の時は華厳の滝とか、結構行ったりね、した時は遠くの方からもう、見たりしたことあったんですけども、あれだけ間近で、あれだけの滝、幅4メートル、高さ15メートルの、こう、わーっと勢いよく流れる滝を見てね、こう、汗だくの中ね、半分熱中症みたいな形だったんでね、ものすごい爽快感、気持ちよかったんですね、動画撮影しながら。で、あれがまた、感動したというか、それも一ついいことなんですけども。で、あとはですね、7、8ヶ月ほど前に動画配信してる、道志村キャンプ場女児失踪事件の件なんですけども、この動画が割とバズり始めまして、10月20日ぐらいから、こう、グラフがバーッと上がり始めたんですね。皆さんご視聴していただけて、1から13までシリーズで上げてるんですけども、そのうちのまず1が、今現在9000再生回数に近いんですよね。8000いくつか。もう9000、今日あたりで9000ぐらいになるんじゃないでしょうかね。1万
再生に近づくほどね、勢いが上がってバーって今上がってるんですね。あと3、4個、動画の方も、上が再生回数が上がって、まあ、1000何回とか、まあ、500回とか上がって、これも上がり調子になってますね、一緒に共に、はい、ですんでね、そういった感じで、まあ、道志村キャンプ場の事件の位置が割とこう最初のね動画がバーッと1万再生に近づいて、まあ、私あのショート動画の方では最高60万回の再生のやつを持ってるんですけども、それに近いぐらいな、それに近くはないですよね、初めて1万再生にいける動画なんじゃないかと期待してるんですけども、まあ、これから動画伸びるかどうかまだわかんないんですけども、皆さんのご視聴ねしていただければ、ご期待に添えるかと思うんですが、まあ、そういった感じで、まあ、1つ、まあ、その2つですか、いいことがありました。はい、まあ、私事としては、まあ、青大将の件と、まあ、塩川滝の感動した話と、まあ、今言った、道志村キャンプ場の動画再生の回数が上がったということですね。まあ、こういった感じで、いいことがありました。はい、で、まあ、これからですね、また2ヶ月、まあ、今11月ですから12、来年またがって1月まで。まあ、2ヶ月更新みたいな形でね、派遣社員じゃないんですけども、契約社員とかね、そういった、2ヶ月おきにこう、まあ、ちょっとやっていこうかななんて私事で思ってるので、ね、ちょっと弱いのでね、どうしてもやっぱりね、こう、なかなかマイナスっていうか、あまりいいことがないことが起きやす、いいことが起きないっていうんじゃないですけど、いいことをね、なかなか落とせないですかね、人生のうちで。ですんでね、まあ、こういったのを配信しながら、まあ、ちょっと神の力添えじゃないですけども、皆様にとっても私にとってもいいことが起きますようにということをこれからまた、念じてみたいと思います。で、まあ、以前も動画配信の時言ったかと思うんですが、まず最初にですね、皆さんについている、まあ、私自身もついている邪念邪気ですね、これをまず取っ払います。これを取らないとですね、せっかくのいい神のね、あれが降りてきても、どうしても跳ね返されては何の意味もないですから、まず皆様、私についている邪気、悪い念を取っ払います。で、その後に、光明真言を唱えて、運気を呼び寄せる、ね、幸せな日々が訪れるようにと、念じてみたいと思いますので、まず最初に、これから光明真言を7回唱えさせて、アボキャビロシャノマカボダラマニハンドマジンバラハラバリタヤウオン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 アボキャビロシャノマカボダラマニハンドマジンバラハラバリタヤウ。では引き続き、皆様に幸せな日々が訪れますようにと、心より念じてみたいと。
幸せな日々が皆様と私にとっても訪れるのではないかと思っております。ぜひね、すぐね、明日明後日じゃないですけども、ここ何日かでね、そういったことが起きたらね、コメントいただければ幸いだと思います。